こんにちは、はるあんです。今日は新玉ねぎ尽くしの晩ご飯を作っていきたいと思います。今が旬だからとっても美味しいし、あの辛みが少ないというか普通の玉ねぎより、だからとても食べやすくて私は大好きです。そんな新玉ねぎをとことん使ってね、夜ご飯作りたいと思います。それではね、早速作っていきましょう。まずはお鍋を用意して、お鍋に鶏もも肉を入れます。そして剥いだ皮も入れてしまいます。そしたらだし汁です。ちょっと朝に余ったやつなんですけど、それと水を足して、まあひたひたに浸かるぐらいまでかな。そしたら弱火で加熱しておきます。新玉ねぎを用意します。ざくざく皮を剥きます。そしたら真っ二つに切って、これは握りでしょうか。そう、みじん切り。ザクザクと切るとさ、もうあれがやってくるんですよ、玉ねぎだから。まだ来ない、まだ来ない、来るよ来るよ。あ、冷蔵庫に顔突っ込んでますね。目が染みるんですよ。冷蔵庫に顔突っ込むと、あの目が冷えてね、ちょっと収まる気がします。で、砂糖と塩、ごま油、お酢ですね、これは。そしてお醤油を入れようと思ったら、出ない、開けてなかったんですね。そしたらよく混ぜて玉ねぎドレッシングの完成です。そしたら唐揚げを食べます。ちょっとお腹が空いちゃったんですね。で、インスタチェックしてます。お行儀が悪くて本当にもう、よかったらフォローしてください。そしたら次は玉ねぎじゃなくて人参の高速皮剥き、それからの千切り。ジャバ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 ーといつも笑っちゃう、早いよね。そしたら次はよっぽ玉ねぎです。玉ねぎも高速で薄切りにして、そしたらこれに小エビを加えて、たっぷりめにね。そしてこれは昆布だしですね。昆布だしも加えます。そして片栗粉をドバドバーっと入れたら、よく和えておきます。次はきゅうりを薄切りにしていきます。そしたらね、サラダを作るのでレタスをちぎってお皿に並べて、水切りするの忘れました。そしたらきゅうりも置いてあげて、完熟のトマトもこうやってね切って上に乗せてあげます。今野菜がね安くなって、だいぶ、まあ、夏はいいよね。野菜が美味しいもん。そしたら上に乗せてあげて、彩りよく完熟のトマトのサラダ。でもこれで完成じゃないんですけどね、もうちょっと後で仕上げに入ります。そしたらスープがいい感じの頃合いです。一回ね、鶏肉を取り出します。というか鶏肉を取り出す。はい、こんな感じでね。で、皮も忘れずに取り出しておきましょう。皮は今回は使わないんだけど、スープの出汁用に入れておきました。そうすることで油がじわっと美味しいスープが出来上がります。で、スープはスープで、あのわかめと新玉ねぎの薄切りを入れて、本当にスープにしてしまいます。そう、玉ねぎのスープにしますよ。ごま油を風味付けで入れて、お塩も、お塩でね、味を整えます。そうそうそう、グツグツ煮てあげます。で、最後に溶き卵を加えて、ちょっと美味しい感じのスープにします。でね、ここでポイントは卵を残しておくことで、少し。はい、スープの出来上がり。で、そのさっき残した卵を水で薄めてかき揚げを作るんですけど、かき揚げの水分にしていきます。で、この後ちょっと和えた野菜たちと水を和えてあげて、いい感じのとろみがついたら油で揚げていきます。本当はね、卵をもう一回出して、なんていうのかな、割ってね、一個割って使ってもいいんですけど、なんとなくめんどくさいなと思ったので、さっきはね、あの取っときました。で、こんな感じでこんがり揚げていきます。そしたら小鍋を用意して、お醤油とみりんですね、お酒を入れて、たっぷりめにお砂糖を入れます。甘辛のタレをつけます、作ります。というか、すっごく甘くしてください。これはコツは甘くすること。かき揚げが美味しそうに揚がりました。かき揚げも美味しいよね、玉ねぎが甘くなって、そしたらさっき茹でた鶏肉が冷めたので、いい感じでブツブツと切っていって、サラダの上に乗せてあげます。具沢山サラダ、ご飯も炊けたと思うので、うわー、かき揚げをね、ドーンと上に豪快に乗せていきます。そう、かき揚げ丼にします。これがまた美味しいんですよ。で、そのかき揚げの乗せたご飯の上に、さっき作った甘辛のタレをかけてあげれば、もうこりゃたまらん。もうね、ご飯にちょっと甘辛ダレが染みて、とっても美味しいの。
晩ご飯出来上がりました。今日は新玉尽くしです。まだね、味見も何にもしてないんだけど、もう揚げたてのね、あのかき揚げ丼を食べたいと思います。あのかき揚げ丼にね、甘辛のタレがたまらなく美味しいんです。皆さんも新玉ねぎの季節にはかき揚げとか作ったり、でもサラダも美味しいよね。新玉ぜひぜひ食べましょう。血液サラサラこの動画で少しでも美味しそうと思ってくれた方はチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。